はい、YouTube で撮ってる J チューブですはい、こちら J チューブなんでしょう。 J チューブ、これはですね、下のペアコイルってこう書いてあるあれこれですね、ペアコイル、これと同じ銅管です。エアコンの冷媒管ですね。要は何が？これはですね、室外機と室内中の機械をつなぐちょっと種類の違う、2部3部、ですね、そういう太さの銅管です。銅管ですか？了解。はい、銅管ですね。はい。